はい、皆さんこんにちは。河原パティシエ旅館ご専門の黒下です。今日はですね、タピオカ電粉を使ってのもちもちをやっていきたいと思います。まずはじめに材料紹介を行います。はい、まずですね、牛乳と牛乳が 50g、水 50g、サラダ油が 20g、これ一緒に入っております。次にですね、こちらですね、タピオカスターチ、薄力粉、ベーキングパウダーなんですけども、タピオカスターチが 80g、薄力粉が 20g、ベーキングパウダーが小さじ4分の1です。次にこちらですね、グラニュー糖が 10g と塩が少々です。卵が1個分ですね。それではやっていきたいと思います。はい、まずはじめにですね、シュークリームと同じように火にかけていきます。はい、しっかりね沸騰してきたので一回ここで火を止めます。はい、そしたらですね、これ全部入れていきます。はい、軽くここでね、火を入れてやります。はい、そしたらですね、30秒ほど火を入れてやったら、ボウルの方に移していきます。はい、そしたらですね、卵を、4回に分けて入れていきますね。はい、生地がね一つにまとまってきたんで、これで生地の完成です。かなり生地は硬いと思います。こんな感じですね。はい、それでは絞っていきます。はい、天板にね牛シート敷いて、はい、そしたらこれでね、霧を吹いて、オーブンに入れていきたいと思います。はい、じゃあオーブン入れていきます。温度がね、まず上火下火200度で、10分、それから180度に落として15分ぐらい焼いていきたいと思います。はい、そしたらですね、180度、180度に下げて、15分ほど焼いていきたいと思います。はい、はい、そしたら開けてみます。はい、こんな感じですね。しっかりと色がついてるきつね色ですね。はい、これで焼き上がりました。ですね、1時間ぐらい、冷ましてですね、それから仕上げの方にやっていきたいと思います。はい、それでは仕上げをやっていきたいと思います。カスタードクリームとね、生クリームを合わせたディプロマットを、注入していきます。はい、こんな感じですね。はい、そしてよいしょ。はい、
はい、これでもちもち汁完成です。はい、そうしましたらですね、次回はですね、スイートポテトをやっていきたいと思います。高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。